ビームスというものはやっぱり日本を代表するファッションブランドで目をつけてはいたんですね。今回のこのコラボレーションはものすごく大きなことじゃないかなとは思っております。もういきなり入ってきたらくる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 と回っています。これもうようこ淵上ブランドです。こんにちは、どうも。今回そのより特別なコラボレーションができないかなって考えた時に、スポーツブランドであるフィラさんに今回ご協力いただいて、3社のトリプルコラボレーションっていう商品も作ることができました。ちょっとあなた着てみなさい。着ないと話にならないんだから。実際どう？すごい、ここの取り外しもできるみたいで。暑くなると腕に汗をかくので、よく引きちぎって川に捨ててたんですよ。だから暑い時にベストになるっていうかね、それは結構いいですよね。いいですね、便利で、精神的に追いやられてる時だとか、そういったストレスが溜まった時にちぎるものってないんだろうと思ったら、真っ先にやっぱり袖ちぎりたいんだよね。このロゴなんかも私のこのサングラスをそのまま、コピー機にかけてやったんですよ。ロゴも、陽子さんのこの唇。そう、はい、そう、何度も迷ってね、そうですね、唇になる前は本当にそのままその、はい、あのケツの名をスタンプするというか、あの行腸検査というものが昔あって、私たちの時代は青いセロファンでそのまま肛門に貼り付けて剥がして、そして自分じゃできないから親に頼んで、高額になっていくうちに親にやってもらうのは恥ずかしいから自分でやるようになるんだけども、人間っていうのは本当にピンクの部分っていうのが一番粘膜が弱いんですよ、神経の色というか。陽子淵上からのフィラ、フィラフィラフィラ3回っていうことの大事さ。トラ本気よ、トラ愛は一途、なんか物足りないじゃないですか。そこをかける3にすると、トラトラトラ愛は一途。マイケル・フィラとはあった、デザイナーの。ちょっと今回はロンティーなんですけれども、やっぱりここに陽子淵上マウスがついてるんですよね。なかなかフィラとさ、陽子淵上が並ぶことがないですから。あ、いいですね。これもどこにも属しようのない色というか、言いようのない色というのが今年は必ず来ます。やっぱり1日に5つセカンドブランドが増えるというのも特徴で、淵上スポーツというスポーティーに重点を寄せて作ったブランドなんですけどもね。この淵上スポーツ、これで水泳やってもいいし、ラグビーやってもいいし、全部のスポーツの公式帽子です。メイクステイン、汚せ。ビームスティーさんっていうのは T シャツが一番だよね。淵上服飾カレッジという専門学校をやってるんですけども、そこの T シャツ、ああいったこう T シャツを回すという遊びも、私も昔原宿でやってる時にこのレールをパリまで引っ張ったことがあって、莫大な額がかかりましたよ。ビームスは何年ブランドは出来上がって、今年で43、43ですよ、はい、実は原宿でよくお見かけしてたの。最初は屋台だったんだよね、はい、ビームスはね、ジャンバーに、バカだよ、スウェットやカバンもあると、ぜひ皆さんファッションのレベルを格段に上げてください。これを着るだけで、世界で20位以内に入る、ファッションテイストになるかなとは思っております。